どうも皆さん、こんばんは、中村です。すいません、なんかさっき画面が暗くなっちゃったみたいなんで、もう一回やり直してみました。どうでしょうか？映ってますかね、ちゃんと。一回切っちゃったからな。どうだろう。あ、誰か来てくれた、また。どうでしょうか。今回はちゃんと映ってますか。ちょっと待ちますか。あ、カニカニさんどうもこんばんは。大丈夫ですか。あ、よかったです。じゃあちょっとやってきますか。まあそんな感じで毎日過ごしてます。やっぱこの時期になると引退の選手っていうのはポチポチ出てきてて、コラソンで言えば、同期、まあ、コラソンに同時期に入団した松延も今シーズンで引退ということで引退してましたし、まあ、あとやっぱ若い選手もね引退してるし、あ、そっか、あとウッチーもですね、コラソン創設期からいたウッチーも引退するし、ウッチー松行事、あ、あと龍騎か、龍騎も行事もまだ若いんですけどね。で他の、チームでもねどんどん引退して、小安選手とかも引退するって言ってたし、なんか枠長も結構退団するみたいですね。だし多分こっから情報とかもまた出てきて、引退する選手とか移籍する選手とかっていうのはまたどんどん出てくるのかなと思うので、まあ寂しい反面、また来季に向けてね、どのチームがどういう補強するのかっていうのがすげえ楽しみだなって感じですよね。ジークスターがまたどの選手とんのみたいな、ね、多分今年またジークスターに行く選手いるんじゃないですか、下手したらうちのチームからいたりして、村田とか行かないのかな、ね、なんかそういうのもまた楽しみになってくるかなって感じですよね。移籍はね本当今年もね結局なんだかんだ言って順位もね結構競ったりしたんで、だって上4つは3敗と5敗の中にいるんで、ね、選手がどっか行ったり変わったりすればまたこの順位ってね結構また変動してくるのかなと思うんで、またそういう移籍とかの話もすごく楽しみですよね。まあそんなこんなでじゃあちょっとプレーオフの話をやってきますか。あ、棚原選手発表ないけど引退したのかな。ね、そうっすよね。本当に量はでももうやってないんじゃないですか。引退発表はしてないけど、まあそういうもんなんじゃないですか。よくわかんないけど。カニカニさん、内田選手1回でもいいから YouTube 生配信出たら欲しかったです。確かに出てなかったから。決勝は合成と車体になりましたね、結局。なんか車体ね、今シーズン、なんかリーグ前半は、あんなにいっぱいいい選手を打ってるのになんかなと思ってたんですけど、後半、しりやかにどんどん調子上げて、後半戦は無敗ですもんね、車体が。合成はね、車体とジークに負けたりっていうところで、なんかね、無敵感はちょっとなくなってきてますし、やっぱ水町選手いないっていうのもね、かなりでかいかなと思うんですけどもね。だから明日どっちが勝つのかなって感じですけど、僕の予想はちなみに車体です。ツイッターでも言いましたが、でツイッターの今のところの皆さんの予想も車体が多いっていう、なんかびっくりな結果なんですよね。僕もう少し合成にみんな票を入れると思ってたんですけど、車体が多いですね。皆さんの予想はどんな感じですか。車体のディフェンスすごいですね。東長浜選手動けすぎて怖いね。なんかこの時ひょうひょうとしてるけどすごいですね。車体のディフェンスね、確かにすごいですね。
ちなみに明日の予想見どころって感じなんですけど、そう、車体のディフェンス、あ、ダディさんは合成、イーヤーさんは車体、ああ、やっぱ割れるんですね。なんかね、一応見どころとしては、まあいっぱいありますよね、やっぱ。ちなみに合成は、やっぱ速攻でも点取れるし、セットでも点取れるし、本当死角がないなっていう感じ。両サイドも高確率だし、フローターもとんでもないし、ポストも強いし、キーパーも上手だし、ね、本当に、あ、一気、どうも。なんかね、本当に穴がないというか、普通にやったらまあ合成なんだろうなっていう感じですよね。ね、本当に合成、今言ってても、確かに全然穴ないですね。すごいですね。両サイドも本当シュート確率もうまいし、カットも上手だし、ディフェンスも上手だし、でやっぱヨアン選手がすごいですね。なんか日本リーグで頭一つ二つちょっとー、抜けてますよね。あのヨアン選手見るためだったら僕もお金払ってみたいなって思いました。本当にあの選手にはお金払っていいなって感じですね、むしろお金払ってみたい。あれは本当にそんぐらいちょっと日本リーグだって今ヨアン選手と大道の左利きの名前ちょっと分かんないけど、あの2人がちょっとえぐいっすね。まあ、あと元木選手か。元木もえぐいっすね、あれ。あそこら辺の選手がやっぱちょっと違うなーって感じで見てましたけど。だからそれをどう車体が守るのかなーっていうのがすごく見ものかなと思うんですけど、車体って多分1線ディフェンスと、まあ、1号ディフェンスがあるんで、1号もね、キキルクラ選手が出るのと、最近見ないですけど、高野選手怪我してんのかな、なんかまあ、背が大きい選手を前に出すっていう2通りのパターンがあるのかなと思うし、そのトップに出た選手をヨアン選手寄りに守るのか、まあ、チャオもいるんでね、まあ、どういうふうに、オーソドックスに守るのか、ちょっと変形させて守るのかっていうのが、ちょっと見ものかなと思うんですけど、さっき言ったように合成ってこう穴ないんで、まあ、60分間合成のオフェンスを守り続けるのってすげえ大変だと思うんですよ。ハードワークして守るのって大変なんですけど、車体で言うと車体って本当に人が豊富 でどの選手もレベルが高い選手が揃ってて、2チームほぼ実力をそんなに落とさないで組めるほど人が揃ってると思うんで、唯一その60分間人を交代しながら合成を守り抜けるチームなのかなって見てて、だ本当にね、この車体の選手層っていうのはすごいなと思ってたし、だからシーズン最初のなんか車体がいまいちね乗ってなかった時っていうのが、なんでこんないっぱいいい選手いるのにこんなに乗り切れてないんだろうと思ってたんですけど、これ門山監督がこのプレーオフまでを見据えて、最初のリーグ初盤はある程度、まあ、負けてもいいというか、負けが込んでもいいから、このなんだろうな、チーム全体のレベルアップを見てわざとそうしてて、このプレーオフに照準を合わせたっていうんだったらめちゃくちゃすごいと思うんですけど、そこら辺どうなんですかね。そこまでやっぱ考えてやってたんですかね。なんかちょっとそこまで考えてやってそうじゃないですか。実はあんなにゴリゴリだけど、なんかそれだと本当すごいなと思って、でその采配はバッチリ合ってるし、今のチームって本当にその選手を入れ替えてやってるんで、本当なんだろうな、やってきたことが出してる状態だから、すごい状態としてはいいんじゃないかなって勝手に思ってますね。まあ、あとやっぱ吉野選手と北爪選手の状態もすごく良さそうだし、今日なんてね、なんか止めれんのっていうぐらいロングえぐいほど入ってたし、あと渡辺選手最近、まあ正直パッとしない、活躍的にはパッとしないけど、この選手って絶対フリーにできない選手だから、多分まあ渡辺選手が飛べばね、ディフェンスも手上げて飛ぶしかないし、自分が点取らなくても周り生かしてるっていうのは、で自分でも点取れるし、
まあ、絶対この今日になる選手だなと思うんで、すごい楽しみですよね。で明日、最終戦でヨアン選手と渡辺選手、渡辺がだいぶやり合ってて、渡辺選手歯を折ってましたけど、これね、あのツイートをリツイートしてリベンジってやってくれてましたけど、その戦いもすげえ見物だなって思ってます。なんかそこもね、試合も楽しみだし、ヨアン選手と渡辺の対決もめちゃくちゃ楽しみだなって思ってます。皆さんどうですか？明日は豪勢が勝つと予想してます。あ、ちなみさん、あ、大道外国人入って後半表現、あ、そうそうそう、またちょっとそれ後で話しましょうね。ちなみさん、元木選手がトップスピードドリブル切り裂いて低い姿勢からシャックルシュート、あー、えぐいよねあれ本当にね。元木選手ね、えぐいっすよねあれ。海外行かないのかな。元木選手が海外で通用するかどうか見てみたいですよね。あんなにすごくても海外で通用しないってこともあるかもしれないし、海外であれがねやっぱ通じるっていうねところもあるかもしれないから見てみたいですよね。あ、ブルースカイさん、お久しぶりです。ダディ、前歯折れそう。前歯折れそう。もう渡辺は前歯折っちゃってるけどね。ブルースカイさん、お久しぶりです。タイムスに掲載されていたのは中村さん。あのね、その話はちょっといろいろあるんですよね。また後でしましょうか、それ。ちょっと僕もびっくりしました、あれは。で、ちなみに明日のポイントですけど、さらに個人的には退場とかも、あ、カニカニさん、正直難しい選択です。合成だと思います。あ、合成だと思いたい。あー、なるほど。ポイントとしては2分退場っていうのも結構ポイントになってくるのかなと思うんですけど、例えば合成だとチャオって結構退場しがちなんですよね。まあ3枚目守って、まあずっとねディフェンスでは外せない選手なんで、でもその分体重が多いんで、車体としてはヨアン選手とチャオがいたらちょっと大変なんですけど、チャオがいなくなってくれたら相当多分楽かなと思うんで、そこを狙っていくことは狙っていくと思います。チャオの体重をけしかけるっていうのは狙っていくと思うし、チャオがそうやって消極的になるんだったら、そこにポストを絡めたりしてね、どんどん点数取れるかもしれないし、そこはね一つ見ものだなと思います。逆に車体は、まあ、車体もね別に退場することはあるんですけど、そんなにね車体って誰かがいなくなってガクッと落ちるってことがないんで、それで言うとね、本当に高いレベルでバランスが取れてるなと思うんで、あんまり車体もね、その誰が何回退場したっていうのは、吉野選手とか北爪選手もすごい退場する選手じゃないし、ディフェンスをねフルで出てるってわけじゃないんで、そこはねかなりね、退場とかっていうところのリスクコントロールはすごく車体は入れやすいし、合成は逆に例えばヨアン選手がいなくなるとか、チャオがいなくなるとか、そういうので結構バランスがどんどん崩れてくると思うんで、退場のリスクマネジメント難しいのは合成かなと思いますね。だからそこら辺も、例えば審判が誰やるのかとか、その当日の審判のその線引き、どこまで退場でどこまで退場じゃないっていうので、結構ゲームをコントロールするために退場をちょっと出しやすくするってことであれば、もしかしたら車体にね追い風が吹くかもしれないし、まあ、そこら辺のレフリーのジャッジとかも結構面白そうだなと思って見てますね。アースフレンズストライト受けるんですか？受けないですね、もう本当に動いてないんで。ちなみさん、徳田選手の、あ、そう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 、合成ね、そう、徳田選手の牽制ってね本当にね上手ですよね、やらしいですよね。でなんか結構いろいろ試合見てますけど、徳田選手の牽制をうまく攻略してるチームってあんま見たことなくて、あれどうやって攻略するんですかね。なんかすごいやっぱ攻め手としてはやりづらそうだし、なんかねこうちゃんと攻略してるチームっていうのがないんで、明日ねそこら辺車体がどうするかっていうのはねちょっと見ものかなと思うんですけど、まあ、そんなあれなんですかね、みんな対しどうやってやるんですかね。あれはコラソンの新しい監督は誰になると思いますか？じゃあそれ最後にちょっとやってみましょうか。
プレーオフで導入されたデータのシステム、あ、確かにね、あれいいよね。プレーオフでなんか誰がどんくらい飛んだとか、スピード誰が速いとかっていうのはね、確かにね。で、走行距離とかも見れるし、あれはすごい面白いなと思いますね、確かに。って感じですかね。だから明日の見物としては、まあそこら辺ですかね。まあ退場とかどうなるのかっていうのと、まあヨアン対世界の渡辺と、まあ、シャッター隊のね、ディフェンスがどこまで頑張、踏ん張れるかっていうところですかね。で、あとはやっぱ、吉野選手と北爪選手の調子にもよると思うんですけど、まあ、あと両チームキーパーはいいんで、今日ね、シャッター隊ほとんどシュート外してないですけど、まあまあ、ある程度シュートは両チーム止めてくるんだろうなと思うんで、まあ、両サイドのね、確率があとはどうなってくるのかっていうのもすごく楽しみなところかなと思いますけどもね。あ、野生、俺も見た。なんか、あの、例えよくわかんないですね。野生の七面鳥ぐらいって言われても、早いんだか遅いんだか全然わかんなくないですか。なんかむしろ遅そう。野生の七面鳥に例えられてもなんかすげえ遅く感じるんですけどね。あと、スクーターとかって言われてもね。杉岡さんの走行距離、あ、そんな走ってたんだ。全然わかんないな。ねえ。なんで、まあ、そこら辺ですかね。まあでも今回のねプレーオフ、皆さんこのカードは予想通りですか？結構ジークスターが来るんじゃないかと思ってた人とかいるだろうしね。なかなか試合は面白かったですけどね。やっぱ1回戦目なんて大崎負けると思いましたよね。元木選手退場になった時、あ、これはもう無理だなと思ったら、そこからねみんなが頑張って勝ってたし、今日なんてやっぱね元木選手の後半かな、一回ブラインドでこうブラインドっていうかこうシュートフェイントやってからのしゃくりのシュートとか、あれもう思わず声出ましたね。あれえげくなかったですか。ちょっとあれすごかったっすね、あそこは。あとは渡辺のあの一回普通にロング飛んで片足でもう一回ジャンプして決めたやつあるじゃないですか。あれちょっとえぐいっすね。あれはすごいなと思いました。本当に。まあ、あと吉野選手と北爪選手はね、切れまくってましたよね。明日めっちゃ楽しみだなと思います。合成は選手交代時にスチールするの。あれ結構やりますよね、みんな。ね、隠れてね、取りに行くやつ。あ、二郎さん、お久しぶりです。腕焼けてませんか？いや、そうなんですよ。見えるかな？腕。あ、なんか見づらいな。見えなくなったね。腕超焼けてるんですよ、これ日焼け。え、あ、これここ沖縄今ねもう20後半あるんで、もうだんだん夏になってきました。のこの日焼けしたの1ヶ月くらい前なんですけどね。ケンケンシュートインクタ、あれんかったっすよね、本当に。やっぱなんかプレーオフはやっぱ見てて楽しいなと思いますし、明日もねすごく楽しみですね。ちなみに誰か時間分かる人います？明日の4時ぐらいかな、何時なんだろう。ぜひね世界の渡辺にはねバラスケスのね歯を折り返してほしいですね。まあそこまでじゃなくてもね、すごいガンガンやり合ってほしいですね。あれ見てて楽しいですね、やり合ってんの。多分お互い絶対意識してますよね、明日。ね、でもね、それでヒートアップさせて、ヨアン選手をね、ベンチに下げるとかっていうのも、車体の一つの手かなと思うし、なんかマンツーとかもね、要所要所でやったりしてもいいんじゃないかなって思うんですけどもね。アワさん、プレーオフってどうやって見れますか？プレーオフは僕は、会員になってるんで、それで見てますね。普通に、YouTube の会員になってれば YouTube の日本ハンドボールリングのサイトから行けるんですけど、ちなみに僕2年ぐらい前から、あ、男子が16時半スローオフ、ありがとう、ピッキーありがとう、僕2年ぐらい前から言ってるんですけど、速攻ちゃんと映してほしくないですか。全然治んないんだけど日本ハンドボールリングさん、
キーパー止めた後にキーパーのガッツポーズとかキーパーをずっと映してんだけど、あ、明日は無料配信になってる。え、あ、そうなんだ。へえ、あーさん良かったですね。無料らしいですよ。あ、すごいね、太っ腹だね。あ、それはいいね。へえ、あれ無料で見れるなんて最高じゃないですか。けど、速攻をキーパーを映してる間に速攻がこう展開されてて、攻めが終わってるとか結構ないですか？速攻も別にシュートシーンだけが見たいわけじゃなくて、誰がどう位置取りしてどういうフェイントかけてとか、その全体を見たいのに、もう絶対カメラワークはキーパーを映して速攻を映さないんですよね。あれ何なんですかね、本当に。もう2年ぐらいずっと言ってんだけど変える気ないですよね、絶対。みんな別に気にならないですか？キーパーのガッツポーズそんなに見たいですか？なんか別にハンドボールって結構ボールただなんとなく回してる時あるから、そういう時に抜いてくれりゃいいのにな、キーパー抜いてくれりゃいいのになと思うんですけど、なんか俺だけですかね、こんなに不満持ってるのは。大崎は特にリスタート早すぎて何も見ないね。そうなんですよね。カメラでお金取ったらあかん。ですよね。みんな思ってますよね。なんであれ直さないんですかね。マジ、なんか、クラウドファンディングにも協力したし、はい。いや、配信の予算じゃないんだよね。だって、ずっとやってればいいわけじゃん。このボールを追ってればいいわけじゃん。そこを、キーパーをずっとこう、わざわざ止めた後に抜くっていう。ね、あれ何なんすかね、本当に何回言っても直してくんの、まあ届いてないんだろうけど、なんかもう金払うの嫌だなって思っちゃうぐらいあれなんですけどね。速攻って結構醍醐味じゃないですか。ね、しかもなんか毎回こう形が違ったりするし、そう、大崎の速攻なんてね、すごい参考になるのに、見てて楽しいのに、それ映さないって、誰が決めてんすかね、あれ。キーパーの需要の方が高いのかな。ちょっと今度アンケート取ってみようかな。あ、ちょっと文句はそこら辺にして、てな感じで明日ぜひ皆さんプレーオフ決勝楽しんでください。謝罪かな、どうだろうな。今年も終わっちゃいますね。そうで、一応ね、そう、皆さん忘れたかもしれないんですけど、今年僕配信始まる前に、今年のリーグの順位予想をしてたんですよ。なんと、ほぼほぼ当たってて、まあ、たまたまなんですけど、僕の予想は、ゴーセー、シャタイ、ジーク、大崎、ここまで当たってて、僕、その次、涌永、5位涌永で、暴食、大道、東日本、北電、ウルブスだったんですよ。涌永、今年来るかなと思ってたらば、涌永がなんとだいぶ下の北電のか、東日本と北電の間にこう入ってきて、そこだけちょっと違ったんですけど、ちょっと涌永誤算でしたね。なんかね、充実して、庄司も帰ってきて、なんかちょっと行くかなと思ったんですけど、あれでしたね。でね、さっきコメントにもありましたけど、ああ、そうそう、今年は暴食が面白かったね、本当に。暴食がね、途中までね、4強に入るかぐらいの勢いで、途中大崎破ったりしたんだよね、確かね。で、だいぶ面白いチームでしたよね。来年またどうなるのか。まあ、でも終わってみればさすがにちょっとね、さすがにまだ4強は無理なのかな。しばらくこの、今の現時点だと、あれですよね。来季の暴食に期待大。うん、まあ確かに。でもね、俺来年はね、まあ暴食も確かに期待できるんですけど、やっぱ大道じゃないですか。ね、大道はギッチョえぐいし、若い選手たち今年活躍して、またさらに来年ってなった時に、大道はね、だいぶ面白くなるんじゃないかな、本当に。あ、多分日本リーグもちょっと混戦模様に。大道のおかげで混戦模様になってくるのかなって感じですよね。で、まあさっき言ったように、
今後の移籍次第、またジークさんが誰か取るのかとか、逆に誰か移籍するのかとか、なんかそこら辺で結構面白くなるんじゃないかなと思うし、来季はどうなのかな、どっかチームが昇格するんですかね、よくわかんないけど。アーさん、コラさんはプレーオフ出たことありますか？あるんですよ、1回。僕が3年目の時だから、6年前とかかな。あるんですよ、実は。その時はね、ほんとすごかったっすよ。今日のお客さん何人入ったって言ったっけかな、プレーオフで。2000何人とかだっけかな。プレーオフでそれなんですけど、その時のコラソンの試合って、ホームで3000何人ぐらい入ってたんですよ、お客さん。すごくないですか。その時にやってた時は本当にやっぱ気持ちよかったっすね、あれは。そんな中で試合昔したことあったんで、あれは本当にすごい楽しかったですね。ってな感じかな。あ、そうそうそう、あ、ダーディーさんよくご存知で、大野山、そう、3000人立ち見まで出てね。チャオ選手がいた時です。いや、チャオがいた時はもう違うな。チャオが来るもっと前ですよ。本当に今から6年ぐらい前なんで。あ、飯尾さん、あの時のコラソのホーム戦すごすぎて未だに覚えてます。すごかったっすよね、あの時ね。勝てばプレーオフ決まるっていうね。あ、一気、そう、一気が詳しいね。2014-15のプレーオフ進出した時のコラソンは今でも昨日のように思い出してます。そうだよね、一気ね、本当にね、内地までね、遠征にね、必ずついてきてくれてね、太鼓叩いてきてくれてね、本当にありがとう。ヒロポン、あ、お久しぶりです。そう、元気なんですよ。引退してね、やることを、なくなって人生つまんなくなるのかなと思ったらね、特にそうはならずね、めちゃくちゃ忙しくしてます。辞めた時より、現役の時よりだいぶ忙しいですね、今。本当に時間がない感じですね。オールマンツ、まあサンサンのことね、オールマンツって。きっとあのね、サンサンはね、本当に代名詞でしたよね。ね、最近はね、三々やるって言っても、ウルブスぐらいかな。今年コラソンもちょっとやってましたけど、なんかね、三々ほんと、あれだったんですけどね、やってても面白かったんですけどね、見てても多分すごい面白いと思うんですけどね、三々って。当時は前監督がセンターだったかな。前監督、周作が、まあまあセンターだったり、まあそうですね、亮と周作と勇気がいて、そこにね、ユージとか、まあいろんな選手がいて、そうですね、みんなそんな感じでやってましたね。なんか質問あったっけかな。あ、来季のコラソンの監督誰になりますかって質問。そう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 。ね、誰になるんですかね、本当に。ねえ、1年でいなくなりましたけどね、あの監督。誰なんのかな、沖縄で言ったらね、結構ね、いろんな名監督はいますけど、誰なんすかね、本当に。誰にやってほしいですか、皆さん。コラソンね、なんかね、どんどん知らない選手も増えてくんだろうな、今後。今のね、まだの選手は分かるけど、まさか1年で監督が変わるとは思わなかったです。まあ確かにね、1年で変わるとはね、こればっかりはね、まあどんな事情があるのか知らないけど、確かにね。ファン監督最後良かったけどな。なるほど。コラソンで個人的にうまい好きなプレイヤーはいますか？コラソンで個人的にうまい好きなプレイヤー、うまい、うまい、なんか個人的なあれなんですけど、僕別にうまい選手好きじゃないですよね。
憧れもしないし、まあ、うまいなと思うけど、俺それよりすごい選手をやっぱあれなんで、個人的には今与田斗真と壮太はちょっと見るのが楽しみですね。見てて楽しいですね。なんかこう身体能力でやる感じ、あれが面白いですね。見ててその2人今おすすめです。松延選手、泥臭い感じが好きですか、ハッピーさん。カニカニさん、中村さんが監督したらどうすか。絶対声かかんないね。まあ俺が監督したら三々やりたいな。別に負けてもいいから。誰やんすかね、ほんと監督。まあ楽しいハンドボールを見せてほしいですね、ほんとに。なんか皆さん他に質問ありますか。来シーズンのディフェンスはどうなると思いますか。来シーズンのコラソンのディフェンスかな。いやもうこれは分かんないですね。入ってきた監督によるんじゃないですか、やっぱ。まあでも基本的にはまあ今どのチームもそうですけど、まあ一戦をベースにして、あとは1号かをまあ武器として持っとくっていう感じになると思うんで、まあ基本そんな感じになるんじゃないですかね。まああとは誰をどこで使うかとか、そんな感じになってくると思うんですけどもね。ぜひ三々をやってほしいですね。あーさん、大学は医学部ですか。そうです、僕は秋田大学医学部出身です。最近そういえばね、国試終わってましたね。もう何年前だろう、十何年前かな、国試。国試ってね、ほぼまあ90何パーセント受かるんで、意外にまあ、どうでもいい話ですけど、医学部、医者になるために一番難しいのって大学受験で、大学受験さえ通れば、あとはそう、なんてことはないですね。なんてことないわけではないけど、大学受験が本当にえぐいっす。次期監督は予想しづらすぎる。ね、本当にね、誰なんだろうね。まあ、本当によく全然予想できなくて、あれだね。周作さんって来年も女子の監督になると思う。やるんじゃないですか、周作は多分、女子の監督そのまま。ね、多分ですけどね。そっちでやると思いますよ、周作は。話してないけど。来シーズン、コラソンの3枚目、誰なんだろう。まあ、順当にいけば、まあ、峯岸はそのまま3枚目なんで、それはやるだろうけど、まあ、あと、和也とかなんですかね、3枚目。ね。松が抜けたところを誰がやるのかって感じですよね。まあ背高いやつもいないんで、まあ和也とかになるのかな、今んとこ。プロ化したら琉球じゃなくて沖縄になるのかな。あれ、なんか地域の名前いなきゃなんないんでしたっけ。でもまあ琉球ってね、沖縄のことだから、そのまま名前変えなくてもいいかもしれないですけどね。ヒロポンさん、 YouTube 楽しみにしてます。開業して雇ってください。そう、開業ね、開業はね、なかなか難しいですけど、でも引退してから、すごいいろんな話が来て、なんか、院長やりませんかとか、一緒になんか開業しませんかとか、なんかね、すごいいろんな話が来てて、なんか世の中って面白いなと思ってます。コラソンはどこを補強した方がいいと思いますか。どこちょっと本音は置いといて、どこを補強した方がいいんだろうな。どこ、でもねえ、下位のチームですからね。どこを補強するんだろうな。まあとりあえず間違いなくキーパー今いなくなっちゃいましたからね。キーパーは欲しいですよね。ずっと2人でやってたから3人ぐらいいてもいいのかなと思いますけど、まあキーパーはやっぱ補強してもいいんじゃないですか。あ、カニカニさん、ありがとうございます。久々に、あざます。なんかじゃあ質問ください。
あとはどうなんですかね、まあ4人しか引退しないんで、まだここからまた発表あるかもしれないですけどね。ちなみに今一番抜けられていたいのは南翔吾じゃないですか。あの南翔吾のサイドシュートってちょっと別格ですよね。あの狭いところを毎回、すごい狭いんですけど、それ毎回決めてくるんで、あれでかなり助かってる部分あるんで、あれなくなったらきついっすね。ちなみさん、アーカイブ残します。あのね、この今日のやつはちょっとしばらく1週間ぐらいは残すんですけど、1週間ぐらいは残します。でもその後はね、多分ちょっと消すと思います。なんでちょっとその間に見返してみてください。なんかね、全部残しとくとね、結構前回数やってたんで、なんか配信のやつばっかなんかちょっと溜まっちゃってたんで、なんか途中で消しちゃってました。ブルースカイさん、タバユーヤはどうですか、武道館の部屋監督になってと言ったけど、どうなんですかね、タバさん。そこら辺は全然わかんないです、僕。キーパーを補強しないときついですよね。そうだよね。ちょっとキーパーを補強してもいいよね、本当にね。カニカニさん、アガリアユート選手がコロスに来る可能性ありますか。ねえ、そこっすよね。そう、皆さんどう思いますか。ちなみに、ユートって、まあ、最近ちょっと話してないんで分かんないですけど、多分膝相当悪くないですか、今。なんか昔ってもっと今の元木選手みたいに動けてたんですけど、今全然動けてないじゃないですか。すごいんですけど、今でも。でも多分あれ相当膝悪いっすよね。多分選手生命長くないんじゃないですか、下手したら。ユートって一家どっかでしっかり休まないと、多分代表にも呼ばれて、膝多分どっか膝かどっか悪いと思うんですけど、それね、ずっと治んないでやってる感じないですか。昔はもっと動いてハードワークしてたんだけど、今ってなんか要所要所ずっと抑えてて、要所でただ出す、要所でなんかポイントで力を出すっていう感じで、なんか悪い膝を、膝っていうか体悪いけどなんとかやってるみたいな感じじゃないですか。で、ユートが沖縄に来るとしたら、選手としては最後の方かなと思うし、可能性としてはユートの、あのユートと大輝のお父さんの制作さん、アガリ制作さんがコラソンの監督をやれば来てくれるかもしれないですね。あとは条件次第じゃないですか。だってユート今ジークスターにいて、多分ジークスターって結構選手にお金払ってるはずなんで、ユートクラスになると。それぐらいをコラソンが出せるかって言ったら多分出せないと思うんで、じゃあ出せないとしてもどうするかってことですよね。要はいい就職先をコラソンが用意できて、引退後のキャリアプランも含めて、あそこ引退した後はそこで例えば龍銀とかね、 QAB とか、その沖縄でいう一流企業のポストを用意できて、戻ってきて、アガリアさんが監督になって戻ってきてくれって言えば、可能性としてはゼロじゃないかもしれないですね。で、まあ、あとは本人が、まあ、ハンドボール人生残り少ないってなって、沖縄で最後はねやりたいっていう、まあ周作とかもねそうだし、大輝もそうだし、やっぱ沖縄の選手って沖縄のことが好きなんで、あの最後はねやっぱ沖縄でやりたいっていう選手は多分多いと思うんですよ。だから、そういう感じになったら来てくれるんじゃないかなと思います。で、来てくれたら相当盛り上がりますよね。多分そういうところでの可能性は、まあでも最後は来るんじゃないですか。きっと制作さんもいるし来ると思いますけどね。まあでもタイミングがいつになるかと思うんですけど、なんか今の感じで言うと、ユートってそんなに長くないかもしれないです。分かんないですよ、僕、ユートの体の状態は。ただ外で見てる感じはだいぶ本当に動きはなんかこの前より全然ちょっと動けなくなってきたなっていう感じはありますよね。まあ勘違いかもしれないですけど。ファン監督の練習はきつかったですか。まあきつかった、まあ別に、なんだろうな、きつい、まあ量も多いしあれだけど、まあまあ量は多いんじゃないですか。練習量も多いし走らせるし、まあきついっちゃきついけどね。でも僕、どうだったろう、精神的にきつかったかな、まあ、結構怒鳴るんでそれ聞いてるのは嫌だったかな。
コラソンでプレーするのは金銭的に大変ですか？あ、ヒロポンさん、えぐいっすよ。正直話すと。あ、まあ僕結構ツイッターとかでも言ってるし、別に画数あれではないんで、だからもしコラソンに来る人がいたら参考にしてほしいなと思うんですけど、金銭的に言うとめちゃくちゃ大変です。例えば選手給とかで言うと僕は0円、ほぼ0円。もらってた時でも何千円とかだったんですけど、若手になると沖縄ってやっぱどうしても給料低いのと、あれ、やっぱ選手だと、まあ練習は基本夜なんですよ。平日の夜、まあ19時とか19時半からなんですけど、まあ、コロナの状況で結構バラバラだったりしたんで、なんとも言えないですけど、基本夜なんですけど、木曜日は午前練習だったりするんですけど、で土日は今まではフリーだったんですけど、ファンさんの時はなんか土日もどんどん入れて、その分みんな仕事休んでとかってなると、あれなんですよ、仕事休まなきゃいけないんで、その分給与下がるんですよね。だから多分若手の手取りで言うと、10もらってる人で14、5万だと思うんです。普通12、3万だと思いますよ、手取りっすよ。それで1ヶ月生活するって感じです。だから誰かの支援、親の支援がなかったり、親の支援がないと結構きつかったりもするし、全然金銭的にはきついっすよ。それでもやりたいっていう気持ちがある人じゃないと多分続けれないですね。だし若手がやっぱ早く辞めてくっていうのは、そういうきつさっていうところもあると思います。だからそういう覚悟を持ってやるんだったら来た方がいいですね。まあでもこれから変わってプロ化してどうなるかっていうところですけど、まあそこら辺は覚悟をして来た方がいいですね。沖縄出身の選手がみんなコラソンに来たら、あははね、小月優斗、ケイア結構いますもんね。そうそうそう、みんな戻ってきたら相当強いんじゃないですか。ジークは日本選手で抜けてるのになんで勝てないんだろう、監督の采配。まあスター選手がね揃えば強いっていうわけじゃないってことなんでしょうね。まああとやっぱりそのスタメンはすごいけど、そのまだ選手層としては厚くはないですよね。だからそれで60分間持つかって言ったら、まあ、そんな簡単ではないっていうのと、あんだけのスター選手揃えるとまとまりっていうか、そのじゃ監督の指令だけ絶対でそれに全員が従うかって言ったら多分そんなことなんないと思うんですよね。それってできるの本当代表監督ぐらいで、結構選手のに任せるところも出てくるのかなと思うと、それがアドバンテージになる時もあれば、アドバンテージにならない時も出てくるんじゃないかなと思いますね。だからああいうチームの監督ってすげえ大変そうじゃないですか。そんな言うことは聞いてくれなそうですけどね、あんな濃いメンツが揃うと。ジークに沖縄出身が固まりつつある感じがして、そう？ホズと、宮城にもいるか。まあでもそんなことはないんじゃない。ユートは海外に行くと思う。ユートはね、海外に行くんだったらもっと早く行ってたんじゃないですかね。どうなんですかね。今後行くとしてもバリバリのね、本当に怪我のない状態のユートで行ってほしいですね。行くんだったらね。ジャンプ力も落ちてる気がする若い選手ね。そうだよね。ね、なんかね、やっぱちょっとかなり無理してんのかなって感じですけどね。そうそう、オリンピックの時も膝の影響。つか常に膝はね、なんか悪いみたいなイメージしかないけどね、なんかね、そう、欠場したもんね、だってね、オリンピック最初。で、途中から出てきたって感じだったもんね、なんかそっからいまいち調子上がってきてない気するけどね。ひろぽんさん、子供生まれるんで名前考えてください。男ですわら。じゃあ、正午でどうですか。文武両道に育ててください。医師免許。ほっぽってスポーツ選手になるっていうかもしれないですけど、黒島先生が監督になったらねえ、それね、そう、一気俺も思った。黒島先生って江南の先生で、今江南をねこんだけ強くした先生なんですけど、黒島先生来たらすごいんじゃない。
本当に言うともみんなも帰ってくんじゃない、もしかしたら鶴の一声で。でね、黒島先生の言うことだったら聞くだろうしね、それちょっと面白いよね。あ、松健さんお久しぶりです。すいません久しぶりで、またちょこちょこやってきます。ポポさん、あ、ポポさんどうも。給料とセカンドキャリア大事です。あ、いや本当にね、給料とねセカンドキャリアマジで大事ですよ。俺も引退するときに、まあ、選手たちのときにちょっとみんなにも言ったんですけど、まあやらなかった後悔は僕は選手としてはないんですけど、自分の人生考えたときに、もっと選手のときにこのセカンドキャリアのこと考えて動いてたらば、選手辞めてからのキャリアっていうのも、まあ、今は今で頑張ってますけど、もっとね計画的にいろんなことができたなと思って。なんかスポーツ選手ってね、今なんだろうな、まあハンドボールやることは大事ですけど、終わった後の人生の方が長いんですけど、なんかそこに目を向けたがらないというか、ハンドやってればいいやくらいな、僕もそうだったんですけど、まあそれってすごい人生もったいなくて、自分の人生の選択の幅を狭めちゃってるなって思うんで、本当にね、今のコラソンの若い選手もそうだし、他のチームの選手にもね、それはねぜひね考えてもらいたいなと思いますよね。別に教員が悪いってわけじゃないんですけど、みんななんか教員に走りがちだし、で教員になるために講師順番待ちしなきゃいけないみたいですよね。なんか教師って結構倍率高いとこだと何年も待ってからようやく教師になれるっていうのがあって、日本リーグで頑張った選手が講師でずっと下働きというか教員になるのを待って人生やってるっていうのは、なんかね、もっと別にどうしてもそれがやりたいんだったらいいですけど、なんか教員免許があるからじゃあそれやろうとか話聞いてると、なんかそういう選手も多くて、なんかそれもったいなくないと思って、じゃあ選手の時になんかもっと違うことやってたらば違う人生もあったんじゃないとかっていうのは思って、なんかね、もっとねセカンドキャリアをね考えて動いてた方がすごく大事だなと思うし、まあ確かに、あとね資格はね別になくてもいいけど、あったら人生の幅は広がるから、僕がこんなに9年間もハンドボール好きにできたのはやっぱ医師免許があるっていう、まあまあ医者は医者ね、9年やってないと大変な部分もあるんですけど、持ってるからこそできたっていう部分も確かにあるんで、なんかねそこら辺本当目を向けてねやってもらいたいなと思いますけどね。例えば今ねほらトレーナーがすごい人気じゃん、パーソナルトレーナーのやつとかで、パーソナルトレーナーの免許、別に免許あれなくてもできるんですけど、資格とかも NSCA とかねそういうのもあったりするんで、選手のうちに取ってたらば元プロの人が教えるジムとかね、なんかそういうのもいいだろうし、なんかもっとね、まあそれだけじゃなくていろんなことがあるだろうから、なんかね本当もっと目を向けてやってもいいんじゃないかなと思うんですけどね。飯屋さん、黒島先生高校生も主で見なくなってるから監督になったら面白いですね。本当にねそれはめっちゃ面白いと思う。あ、アッキさん、高校生です。将来、医学の道でハンドボールに何か貢献、おー、すごい。医学の道でハンドボールに何か貢献したいと思ってます。何かアドバイスください。いや、するよ、そんなの。医学の道でハンドボールに何か貢献したい。だったらまずはスポーツドクターを目指せばいいんじゃないかな。俺も今、スポーツドクターがあると、その帯同できたりとか、なんかそういうのに役立つから、医師免許があって、で、その各協会、ハンドボールだったら、日本ハンドボール協会とかからの推薦があると、スポーツドクター、スポーツ協会っていうところのスポーツドクターっていう、資格化を取るようなコースを受けさせてもらえることができるんで、それはね、しかも整形外科じゃなくても医師免許があればそれは取れるし勉強できるから、整形に行ってやっぱねチームドクターっていうのもすごい直接的にね貢献できるから、もし
直接的に貢献したいっていうんだったらやっぱ整形外科に行っていろんなことを学んで、選手怪我したって時に、まあ、帯同したりとか自分の病院ですぐ見てあげたりとかで、いろんな知識を持ってその選手に還元してあげるっていうのが本当直接的な貢献かなと思うんだけど、そうじゃなくてもスポーツドクターのその資格を取ると会場ドクターとか、もしかしたらば帯同ドクターまでなるとやっぱ整形の資格が必要になってくるかもしれないけど、まあ、なんかそういうのもできたりするんで、それはねすごくありがたいと思いますよ。すごい高校生で医学の道でハンドボールに何か、まあこれ今医者の話だけど他にも全然うちの今トレーナーやってるテルヤっていうやつは、ロクト、まあ、うちって俺も言ったしてるけど、ロクトで、理学療作業療法士、理学療法士どっちだろうな、まあ、なんかその免許を持って、トレーナーとして今帯同して選手のマッサージとかをやってるから、そういう道でも全然いいと思う。重生とか PT とか作業療法士の免許を取って直に選手のマッサージをするとかトレーニングのアドバイスするとかっていうのも全然いいと思う。それちなみに何医学って何を目指してんのかな、全然そういうのでもいいと思いますよ。あ、ケンタロウさん、あれ、イケンさん、どうもお久しぶりです。ポポさん、基本給ゼロはつらい。まあそんなもんですよ。でももらってる人はいますけどね、他にね。でもね、ハンドボールだけで食ってくっていうのは到底無理ですよね。田里選手も金銭面なのかな、ちょっとね、他の選手のことはちょっとなかなか言えないですけどもね。ヒロポン、引退してからの生活も怖いな。資格でもあればいいけど現実大変ですね。ありがとうございます。あ、そうそうそう、本当にね、だから例えば内地から本州の方から来てる選手であれば、例えばここで何年かやってで引退して戻ったらばまたゼロから就職っていうのが今までの流れで、ね、それだったらやりながら何か資格さえ取れればね、つながっていくかなと思うし、ね、ほんと結構ね、覚悟を持ってやらないとなかなか大変ですよ。いいやさん、プロ化したらコロスなくなっちゃうのかなと考えたら怖い。そうそう、俺プロ化の要件がよくわかんないですけど、なくなるのかな、大丈夫じゃないかな、きっと。どうなんだろうね、そこら辺俺もちょっとね、内容がよくわかんないですけどね。ブルースカイさん、そうですね、お父さんが監督になったらコロスに来るだろうね。ああ、ユートの話か、そうですね、コロス、沖縄のハンド選手は最終的にはコロスに行きますよね。やっぱ沖縄の選手はね、思い入れがあるんでね。筑波の大西先生は日本代表のどこかのカテゴリーの態度ドクターじゃないかったっけ。あ、まあやっぱそうなんですね。まあその日本代表とかそういう態度ドクターまでなると整形の先生じゃないとやっぱ難しいかもしれないですけど、でもね、なんかいろんな関わり方あると思うんで、全然大丈夫だと思いますよ、整形じゃなくても。コラソンの新加入選手で気になってる選手いますか。そうなんですよ、ハッピーさん、僕コラソンのね、新加入選手ね、全然知らないんですよ。なんか何人か入るんでしたっけ。ちょっとね、発表があればちょっと見てみたいなと思います。黒島先生が監督やフロントに入れば選手は集まるような気がしますね。そのぐらいの求心力がやっぱあるよね、黒島先生。それはそれで面白そうね。ブルースカイさん、今度ゴールキーパーが加入するのかな、トライアウト合格したらね。あ、そうなんですね。ポポさん、コラソンは職場紹介するとか練習に出れば給与出すとかしないと。あ、一応ね、コラソンは職場はね、ある程度紹介してくれてるはずですよ。うん、練習に出れば給料出すとかは、絶対って言ったら知らないですけど、ないんじゃないですか、それは。きっと。もらったことないですね。教員免許も更新制だから教員にならなかったら失効しちゃうんですよね。あ、そうなんだ。へなんかみんな教員目指すのがすごい多い気するんだよね。やっぱ大学時代に教員の免許取ってるからかな。日焼けは小川さんたちの釣りですか。あ、この日焼けはね、ちょっとね、違うんですけど、まあ、釣りの日焼けです。そうです。イーヤさん、どんな経緯でチームのトレーナーとか、通訳さんとかマネージャーになれるんですか。どうなんだろうな。うちで言えば、その、
うちってもううちじゃないんだけど、コラソンのトレーナーはそのもともとこの六都清家ってところが、選手によく行くのかな、だからそのあとはあのスポンサーとかやってくれてるんで、そこで多分お願いしてそのトレーナーをお願いしてね、出してくださいって感じで多分やってんじゃないかなと思うんですけど、どんな経緯なんだろうね、みんな。まあでもなんか知り合いでいい人いたら、このあとはやりたいっていう人いたらチーム的にはウェルカムじゃないかな、多分チームの規模にもよると思うけど、結構ねそこら辺はお金の話になってくると思うから、ただでやってくれるとかって言うんだったら超ウェルカムだと思いますよ。アキさん、アドバイスありがとうございます。スポーツドクターになりたい、スポーツドクター、ドクターになりたいんだ。調べてもあまり詳しく出てこなかったね。スポーツドクターもね、なんかいろいろあって、まあ、ちゃんとしたっていうか、一番その難しいっていうか、スポーツ協会のスポーツドクターは、そのスポーツ団体の協会からの推薦がないと受けれなくて、だからはい、受けたいですって言って、その講習を受けることができない、講習を受けないとその資格もらえないんだけど、そうそう、なかなかねその出てこないんだけど、そう、その協会からの資格を推薦をもらわないといけなくて、でなかなかその推薦もらうのが大変なんだよね。だからその下部団体に所属して、その会場ドクターとか、まあ、そういうのを回数こなして恩を売って、でじゃあいいよみたいな感じが通例らしくて、で僕もそのずっと日本リーグでやってたからいいですよって言ってもらって、推薦してもらって受けることができたんで、ブログで言うとね、ヨセヤン先生っていう清家の先生がいて、確かそのヨセヤン先生がスポーツドクターとかのまとめを多分ブログでやってたみたいなんで、ちょっと見てみてください。ヨセヤン先生確かね、まだあるはず。俺もそれで見たりして。で、他にはね、その日本医師会とかのスポーツドクターっていうやつもあるんだけど、それは結構本当誰でも取れるやつで、それよりやっぱね、スポーツ協会のスポーツドクター取った方がいい気はする。GX スターはたくさんお金があるんですか？GX スターのことはよくわかんないんですけど、お金あるんでしょうね。だってお金がないとあんなスター選手いっぱい呼べないですよね。確か、上が、IT 系の会社なかったかな、だから多分お金あるんじゃないですか、きっといっぱい。僕は商業の教員免許失効しました。思ったんだ、すごいね。あ、でも失効したんだね、やっぱね。あーさん、医学部は現役で受かったんですか？僕はね、現役では受かんなかったですね。僕一浪っすね。現役の時は受かる気もしなかったですね。偏差値、僕多分全国平均で偏差値40とかじゃなかったかな、確か。本当ハンドボールとかしかして、高校の頃ね、ハンドボール部だったんですけど、部活とかしかしてなくて、勉強はやんなかったですね。だから、一浪です。でも、本当にね、まあ、さっき誰かいたな、受験生。質問してくる。あきさんか。勉強とかね、本当、一回予備校の授業を受けると、本当ね、全然、あれですよ。教え方が違う。本当にプロ。本当、高校の先生の教え方何だったのっていうぐらい、予備校の先生の教え方、本当に上手。僕、そのおかげで偏差値、ガンガン上がりましたね。本当にね、そんぐらい違います。ぜひ、予備校の、僕、河合塾だったんですけど、やっぱね、いろんな、先生がいて、まあ面白いんで、ぜひぜひ受けてみてください。あ、今日なんか結構長く喋っちゃいましたね。あ、しかも結構意外に見てくれてるんですね。ちょっとなんかこう、人数が少ないと嫌だなと思って、いつもこれ、人数これで隠してね、ちょっとくっちゃべってるんですけど、意外に見てくれてる。すげえ久しぶりだったから、来てくれないと思ってたんですけど、どうでしょうか、そろそろ。あ、それにしても医学部はすごすぎる。ありがとうございます。
でもなんかやっぱあれっすね、結構頑張りましたよ、浪人の時は。アホほど勉強しましたよ、さすがに。でも僕はどんなに勉強してもやっぱ越えられない壁はあるなと思いました。東大とか京大とか東北大の医学部行く人はなんかね、頭が違います。これ何年勉強してもどんだけ自分が頑張っても絶対無理だと思いました。もう訳が分かんないです。ハッピーさん、YouTube はこれから新しい動画出していきますか？何か見たいですか？いや、最近僕ハマってるのは料理ハマってるんですよ。いや、沖縄で結構、まあ昔からなんですけど、美味しい魚が結構売ってるとこあって、なんかそれ買って、なんかいろいろ刺身にしたりとかして食ってるんですけど、気まぐれクック的な動画出してみようかな。将来ちょっと料理屋さんやりたいなと思っちゃいました。なんか医師免許あるとね、料理屋も出せるっぽいんですよね。食品衛生責任者だかなんかの免許も網羅してるみたいなんで、結構ね、医師免許ってなんか使い勝手がいいみたいなんですよね。なんかちょっとやってみたいなと思って、料理動画を見たいです。本当に？そう、でもね、今ね、本当にね、時間がなくて、ちょっとでも頑張ります。いや、簡単に頑張りますって言ってダメだね。気が向いたらやります。ちょっと生配信はね、編集しなくていいんで、ちょっと生配信多めでね、やりたいと思うんですけど、BBQ 企画はね、今月ちょっとやれたら、みんなが引退していなくなる前にやりたいなと思ってたんで、もしやったらば、まあ動画にするか、生配信もね、もしできればね、久々に選手交えてやりたいなと思うんで、もしかしたらやるかもしれないんで、ほんのちょっとだけ楽しみにしててください。そんなとこでしょうか。まあ、また生配信しようと思うんで、また質問があれば、どしどしください。じゃあ皆さん、また明日の14時半ですかね。決勝。バラスケス対ワタナビーを楽しみにしててください。23日朝にゴミ拾いしますか？僕にそんな暇はないです。仕事です。ということで皆さん、アッキー、吉永先生のブログ見させていただきました。そうそうでしょ、すごく参考になるそうでしょ。そう、よかったよかった。いえいえいえ、またぜひ遊びに来てください。ツイッターとかなんかそんなのもやってるんで、そっちでも、まあ、何かあれば連絡ください。ポポさんどうも、オツでした。皆さん、じゃあちょっとまたお会いしましょう。まあ、生配信は本当ちょこちょこやりますんで、楽しみにしててください。じゃあ皆さん、今日もお疲れ様でした。バイバイ。